ゴルフトーナメントです。ここはどこでしょうか。葛城ゴルフクラブの近くにある宿泊施設、北の丸。そう、北の丸です。私はですね、今日日曜日はヤマハのリリーストーナメントが葛城ゴルフクラブで行われてるんですが、見てきました。エリナちゃんもいましたし、マミちゃんもいましたし、たくさんの女子プロがいました。楽しかったです。で、私はなぜ来たかと言いますと、応援だけではありません。明日実はアフターコンペというプロの最終日と同じセッティングでコースが回れちゃいます。そのコンペに出るために今日はやってきました。早速今日泊まる宿泊施設を紹介したいと思います。みんなにすごいから行ってきてって言われたんですけど、門構えがすごい。葛城からね、車で5分ぐらいですね。なんと門を入るとこんな風に、ダダーン、すごい。じゃーん。じゃあ早速ね、中に入ってみます、うん、すごいですよ。あ、こんにちは。すごいですね。そうですね、古民家を利用してる。古民家を利用してるんですか。はい、北陸地方とかにありました古民家を一回解体をして、またこちらの方に。北陸から持ってきたんですか。そうですね、北陸、福井県とか石川県とか。石川なんですか。あ、そうですか。リゾートは今年40周年なんですけど、建物自体はもう約200年前のものと言われているんですね。この梁とかね、すごいね、太い。広い。じゃん。いや、今最高だね、気候が。広い、地図を見て。お部屋まで案内してきます。こんな宿泊施設あるゴルフ場あるんですね。もともとゴルフ場がですね、1976年にできまして、今のオーナーが、やはりゴルフをやられた方がゆっくり休めるところ。お殿様やお姫様のようにゆっくり休めるところが欲しいということで、ゴルフ場ができた2年後に、こちらの建物ですね、はい、作ったという形ですね。ワールドカップの、はい、日本代表の合宿地ですね。トルシエジャパンの時の、はい、中田選手とも、ゴルフプロの、はい、もう今年のヤマハレディスオープンの3位のものになって。あ、もう今年ですか。今年のバージョンです。今の、はい。で、ちょうどこの右手側が円周瓦、約5万枚の瓦なんですね。すごい懐かしい黒瓦。実はこの瓦を見ていただくために今階段を上ってきていただいた作りになっているんですよ。で、ここで一度し、お、なるほど、はい、降りていただくと。お部屋には荷物持ってもらってます。すごい広い。で、本日24号室で、はい、到着しました。出てますね、24番。はい、すごい、4なんですか。そうですね、ベッドのあるお部屋をご用意させていただきます。めちゃめちゃ綺麗。すごい、庭が綺麗です。あ、なんか動いてる庭で。そうですね、あれがですね、芝刈り君と申しまして。え、あれ芝刈り機なんです。自動で芝刈ってるんですか。まあ、ルンバみたいな。え、やば。はい、小鉢ですね。小鉢がこんなにまだまだ置きます。やばいな。湯豆腐、お味噌汁でご飯、ご飯の付き合わせ、洋食コーン、サラダ、クバクバちゃんちの牛乳、緑茶、静岡って感じですね。今日はヤマハのレディーストーナメント後の葛城ゴルフクラブに来てます。アフターコンペです。プロと同じセッティングでラウンドします。グリーンがめちゃめちゃ速いらしいです。ギャラリープラザの看板、グリーンのね、
練習に行きたいと思います。先っぽ当たったよ、綺麗に。女子プロの T の遠いです。2番、11番ホール、バンカーだらけ。1番ナイスショットで打ったのに、ピン横落ちたのに、奥のバンカーに10番でした。入ってました。おー、入った。完璧。あ、超えてる。ナイスショー。すごいところに打ってたんですけどね。めちゃ打ち下ろしです。こう割とプロも結構 OB が出るホールらしいです。伝わりますか、この打ち下ろし。グリーンはね、相当遠い。ここで乱入する解説者のマーク金井が解説します。藤崎君はヘッドスピードは速いけど、球がどこ行くか分かりません。さあ、どこ行くでしょう。完璧じゃん。おお、フィニッシュ、かっこよかった。かっこいいね。さすがヤマハ。綺麗、池がいっぱいで。グリーン硬いんで、ピン狙うと全部オーバーしちゃいます。おっ、あ、入った。引っかかった。はい、もちろん。止まったか、バンカーか。上です。バンカー上。止まりました。なんであっち行くの？マークさん、今のはなんで3人とも左行っちゃったんですか？やっぱりね、振るときに池とか見えて、振りがちょっとこう鈍るのよ。で、振りが鈍ると、ちょっとこうインパクトで手が減速しやすくなって、インパクトで手が減速するとシャフトがキュッとしなり戻って、うん、フェースクローズ、いや猫パンチじゃない、シャフトのしなり戻りで若干フェースクローズになる。あれはね、手を返してるわけじゃないの、シャフトでフェースがかぶってるだけ。あそこからね、池越えてきたんですよ。左足下がりの打つコツを教えてください。はい、左足下がり打つコツはゴロを打つ。ゴロ、はい、目線を左に打ててこう上げちゃうと、こうやって目線を上げるとストップするから、うんうん、もう自分のその傾斜と同じぐらい低い球を打つ感じで打つわけです。ユーティリティですか。ユーティリティです。低い球を打つ。うわー、いい音。ちょっと右に行った。全然問題ない。いい音今の。うん、ナイスアウトです。マウンドがすごい。大会18番、二人のランチ、バイキングです。バイキングすごい。サワラの桜蒸し、フィレカツ、うまき、肉じゃが、とろろ、おでん、ミカボール、海の幸、野菜炒め、刺身もあります、お寿司もあります、グリーンカレー、ビーフカレー、プリン、ケーキ、デザートも半端ないです。なんか山の向こうは想像を絶するぐらい広いバンカーが待ち受けてます。この先の山、これを越えてくるんですね。この先にピンがある。3m に寄せます。ピンの右3m に寄せます。
いや、右じゃない？真ん中？まっすぐで戻って。オーケー、ワンピンジャック。ナイス。いい落としたね。5番終わりました。でっかい声がいっぱいいる。ほら絶景です。ゴルフ場が引き締まってる。お花ポイント、何のお花かな。椿、椿です。おい、これすげえわ。ナイスショー。なんかもう浮き上がっていくね、ボールが。うーんって。あ、曲がれ。ここから曲がって。曲がってくれ。うわ、めっちゃいい。ナイスショー。オープンスタンスからのドロー。ね、オープンスタンスからのドローだった。ピンのある球だったら、ヤマハらしい球だよな、今の。皆さん、葛城ゴルフクラブいかがでしたか？もう私今までいろんなゴルフ場に行ったんですけれども、本当にすごかった。まあトーナメント後っていうのはもちろんあったんですけれども、宿泊施設もゴルフ場ももうなんて言ったらマジすごい、もう一言で。で、なんと今日のその日のスコアはですね、私レディースティーでやったんです。まあ気づいてた方もいたと思いますが、なんとイン43、アウト40、83でトーナメント後の、トーナメント後の速いグリーンのすごいコンディションの中回ることができました。うん。自分なりにはですね、かなり満足しております。なんとパットがね結構入ったんで、それが良かったかなと。はい。では次回の動画も楽しみにしててください。YouTube のチャンネル登録と高評価もよろしくね。バイバーイ。